2014年設立10周年を迎えるヤンマー建機。ヤンマー建機事業部と建設機械の生産工場精霊工業福岡工場とが合併し、開発生産営業サービスの一貫体制を構築した。そのものづくりには100年培った DNA が息づいている。前身の竹下鉄工所は1914年福岡県柳川市で操業を開始した。創業者竹下義一郎氏が貫いたのは限りなき飛翔の精神。農業機械の生産をスタート、妥協なきものづくりを行った。ユニット部品を組み立てるだけの工場が増える中、ヤンマー建機がこだわるのは重要部品を自ら作り高品質を生み出すものづくり。それが100年前より今日に受け継がれる DNA。 建設機械の生産が始まったのは今から50年前。大型だけでなく人の手足となって働く機械ができないか、そんな人々の声に応えたのが日本の小型建設機械のルーツとなったハンドドーザー。スコップやツルハシに代わって重労働を軽減すると評判となり、各地の現場へ普及した。壁際の魔術師と呼ばれたミニバック砲の原型 YB600C、 驚くべき耐久性を誇りベストセラー商品になった YB1200、 タフで小回りが利く8輪キャリア、世界初ゴムクローラ採用、わずか 900kg の YB400、そして世界最軽量の空冷ディーゼルエンジンを採用した発電機 YDG シリーズ。1993年には静音性に優れた世界初の後方超小旋回機ビオシリーズを発表。シグマシリーズなどの独創的な商品を生み出した。現在のビオシリーズは優れた作業性能と低燃費を実現、環境に優しい商品として新たなステージに入っている。建設機械のパイオニアとしてトップを走り続けるヤンマー建機。その全てに100年のものづくり DNA が息づいている。名機を生み出し続けている本社工場、ヤンマー建機独自の生産方式として生産量の変動にも対応ができるよう、 500kg から10トンまで全てのショベルを1本の生産ラインで生産。塗装ラインと組み立てラインを連動させ、サブラインでユニット化された部品を組み込むことで、お客様のご注文に応じた多種多様な製品を迅速かつ正確なものづくりで実現した。本社工場は建機のマザー工場としてフランス、中国工場の生産性向上にも取り組んでいる。日本のオフロード規制、北米の EPA 規制、欧州の EC 規制などますます厳しくなるエンジン環境。しかしヤンマーエンジンは排ガスクリーン化と高効率なディーゼルエンジンを目指し、今日も研究開発に取り組んでいる。また次の100年へ、どんなに時代が変わっても変わらないものづくりへの思い、その思いが今この瞬間も世界のどこかで働いているヤンマー建機の原動力となっている。